げましょぼんぼりに、あげましょ桃の花。いいですね。今日どちらの花ですか？吉祥寺の花心さんの三枝さんのフラワーセラピストの三枝さんの花です。素敵、ありがとうございます。三枝さん、いつもありがとうございます。ありがとうございます。はい、タイトルコール、はい、やばいほどハッピーターイム。はい、やばいほどハッピータイム、はい、パーソナリティを務めさせていただきます、丸山正弘、ハッピー丸山です。よろしくお願いします。ミラクルサリーでーす。ハリーさん、よろしく。魔法をかけます。そして応援隊はあずさちゃん。あずさちゃん、はい、はい、何でもこなさあずさちゃんです。よろしくお願いいたします。はい、お願いします。もう節句ですよ。3月入りました ね。この間正月かと思った。あっという間ですよ ね、 あっという間ですね。まあ時は過ぎるのは早いということですね。どんどん暖かくなりますね。先月の永井雅弘さん、うん、よかったね。ねブラジルサッカー留学行ってね。イケメン。いやイケメン、イケメン。だってイケメンだ。まあね、ナイスガイでしたね。もう本当に、はい、それで介護施設のケアをされてる方の研修をやられたり、でまたね夢があるんですよ。そうなんですよね。やっぱりスポーツやっていたからならではの夢でした ね。 ね、実現してほしいですね。キャリア支援。ねね、引退された方のキャリア支援、うん、 ね、それから、外国の方にもね、うん、進出を考えられて、そうですね、もう本当にね夢大きい、そしてスポーツマンの、そうですね、うん、いいですよね。で今日もね素敵なゲストですよ。でした、はい、今日は美女。あ、イケメンに続いて美女。今日は美女ですよ、ね、楽しみですよ。美しい方が丸山さん、はい、もう顔がほころびっぱなし、はい、もうこのお花のようでございますけどね。もうパラシン、はい、本当にね、それでね、お話もね、素敵なお話ですよ、今日。あ、楽しみです。はい、楽しみですね。どなたでしょうか。ね、はい。はい。松永真由美さん。松永さんですね。はい。単語セラピー、ね。はい。今日も楽しみです。はい。ハッピータイム。はい。ゲストコーナーです。はい。はい。今日もですね、本当に素敵なね、はい、ゲストをお招きしてます。早く呼んで。はい。早く呼びますよ。早く呼んで。はい。切れない。松永真由美さんです。はい、ようこそいらっしゃいました。わあ、花のように素敵な声ですね。はい、ありがとうございます。 NPO 法人日本単語セラピー協会の副理事長でいらっしゃいます。2001年からアルゼンチン単語をはじめ、深刻な高齢化社会に突入した日本において介護予防の必要性を感じていたとき、単語のメソッドを使った単語セラピーに出会う。単身アルゼンチンに渡り単語セラピーを学び、2013年から単語セラピー活動を本格的にスタート。主な活動場所は高齢者施設等全国8カ所、さらに増える予定。単語セラピスト養成講座も開催し、単語セラピストを育成している松永真由美さんです。ようこそいらっしゃいました。ありがとうございます。よろしくお願いします。なかなか単語セラピーというのは聞き慣れないんですけど、私初めて聞きました、ね、はい、私もです。そうですよね、初めて聞きましたですよね、皆さん、はい、ですか、単語セラピーってどんな、あのアルゼンチン単語っていうダンスがあるんですが、それの特徴、いくつかの特徴を使って、で高齢者の方や障害者の方にも踊れるようにアレンジしたものが単語セラピーなんです。セラピーですもんね、はい、癒しというと、ね、癒しですね。単語からセラピーってどんな要素でやれるんですか。すごく大切な要素が3つありまして、はいはい、本当はたくさんあるんですけど、3つに絞らないと大変なことになるので3つに絞りました。はい、で1つがアブラッソ。アブラッソ、アブラッソが何、アブラッソ、スペイン語です。スペイン語、はい、アブラッソ、油そばじゃなくて油そば、油そば、油そば、はい、今ちょっと受けましたね。油そばっていうものなんですけど、多分皆さんご存じないですよね。初めて聞きました。もう一番大事なことなので。一番大事なこと、アブラッソ、はい、アブラッソ、皆さん覚えてください。アブラッソ何が大事なんだろう。、はい、ちょっとやってみますか。実施、はい、じゃあですね、はい、もうアブラッソ、はい、じゃあサリーさんから、はい、はい、
油じゃないよ。そっか。油そうですか。まあ、日本語で言うと法要で、法要一番、まあ、通りやすいのはハグですね。ハグ、はい、油酢が一番大事だと思っております。はい、これが一つ目。はい、これが一つ目。癒されちゃったもん、すでに。油酢はあのオキシトシンというホルモンが出るんですね。はい、触れ合いから出るんですけれども、オキシトシンホルモンっていうのがあの心をこう和やかにするとか、ストレスを抑制するだとか、精神を安定させる、人の気持ちを優しくするっていう、とってもいい作用がたくさん出てくるんです。すごい出てます。なんか日本人もなんかちょっとスーツするの苦手じゃないですか。そうですね、だからこそ、必要だと思います。油っそです、皆さん。はい、油っそしよう油っそしようみんな。流行りそうだね、流行らせてください。はい、素敵。あとの2つは、あとの2つがですね、はい、もう1つが紙粘土。紙粘土。はい、こちらもねスペイン語なんですけれども、アルゼンチン単語だから、はい、まあ、アルゼンチンのスペイン語を使って紙粘土なんですが、意味は歩く、歩く、はい、歩行。なるほど。はい、紙粘土というのが2つ目の大事な要素で、まあ、とっても簡単なことなんです。運動機能ってことですね。そうですね、歩くっていうことがもう頭にもいいし、そうですよね、もう体にもね。そうだ、高齢者の方も歩くっていうことだったらおそらく簡単で、そうだから気軽に、基本だし、で全身運動になる。そうなんですよ。そうなんですね。踊ろうっていうと皆さん気構えて、私踊れないわとか、リズム感ないとかいろいろ考えちゃう。そうなんですよ。難しくなっちゃうんですね、人前で。そうなんですよ。でも歩くんだったらね、そう歩きながら、はい、油っそして、あともう一個はもう一個はもう必ずこれダンスには欠かせない音楽。単語聞く。いいですね。単語って聞いただけでワクワクしてくるね。心が燃えるわけですね。そうですね、その、あの燃えるような音楽もありますし、あとはリズムがとっても取りやすいんですよ。2拍子とか4拍子とか、それもタンタンとかタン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 とか、もう本当に簡単に頭に入ってくる、体に入ってくる音楽なので、もう皆さんにあの簡単に、ね、踊れるような曲が多いんです。なので高齢者の方 もうすんなりと歩いてくださる。油っそ、油っそ、油っそ、紙粘土、紙粘土、音楽、この3つ、はいはい、今はどういうところで活動されていらっしゃるんですか。今はほとんどが高齢者の方々の施設、介護施設とか老人保健施設であるとか、あとは障害者施設、あの、はい、協会という組織になってるわけですね。はい、今日本単語セラピー協会、パンフレットをいただきましたので、はい、ちょっと素敵なパンフレット、まあ、あのおじいちゃんおばあちゃんの素敵な笑顔がいっぱい出てます。いくつぐらいの方ぐらいまで大丈夫ですか。はい、下はまあ60歳から上がもう100、2、3歳まで。100歳、はい、そんなまで、はい、でも歩くんだったらそんな負担にならないし、音楽に合わせて楽しく歩きながら時々油そしながら、あ、はい、そっか、そうすると心にも効いて、聞きますね、それで体を動かすから体にも効いて、はい、じゃあ両方から効くことで、なんかやっぱ高齢者独特のご病気とかありますよね。はい、そうですね、そういうものにもすごく効果がある。はい、認知症とかパーキンソン病などですね、まあ、他にもいろいろあるんですけども、このね、パンフレットの中に100歳のおばあちゃんのね感想が書いてある。いや、男のね、人とね踊ると気持ちいいわって書いてあるんですよ。やっぱりこう肌を触れ合うってことがこう大切なんでしょうかね。そうですね、もう触れ合いが本当に大切なものだと思います。そっか、じゃあ音楽
聞きながらいろんな人と触れ合うコミュニケーションっていうことなんですね、うんはい、そうですね。だいたいどのくらいの時間皆さんダンスするんですか？だいたい1時間ぐらいなんですが、もう最初は座って、皆さんもずっと立ってると疲れてしまうので、ね、最初は座って、車椅子の方も多いので、うんうん、あ、そっか、そういう方も OK なんですよね、はいはい、もう車椅子の方は上半身だけで、うん、音楽に合わせて一緒に楽しむ、うん、はい、皆さん動かせるところを無理なく動かしながら、うん、それで結局自分が踊る時もいいけど、踊る時もいいけど、はい、見てる時も音楽聴きながらこう手拍子したりとかすることで、それもコミュニケーション、はい、あ、じゃあ見る方も踊る時もいいんですね。あとあれですか、はい、インストラクターをこう養成されて、うん、そうなんです。今本当に、うん、たくさんの施設から嬉しい悲鳴なんですけど、うん、養成が来ていて、もう体が10個あっても足りないぐらいなのでインストラクター、まあ、単語セラピストの養成講座というのを全国で、うん、今始めてるんです。はい、これは広がってきますね、これからね、広げていきたいです。職員の方たちにもとっても評判がいいので、ですよね、やっぱり日頃とは違うおじいちゃんおばあちゃんの表情とかが見れるんじゃないですか、ね、はい、そうなんです、ですよね、まあ、客観的に見れて本当に驚いているとか、よかったっていう職員の方が喜んでる、なるほど、ありがとうございます。そしたらみんなね、総合的に楽しいもんね。松永さんにとって、はい、コミュニケーションというのはどういう、コミュニケーション、そうですね、単語セラピーをやっている立場としては、うん、もう単語セラピーイコールコミュニケーションなんです。単語セラピーそのものがもうコミュニケーションそのものです、ね、触れ合い、会話、目でのアイコンタクト、もうすべて、すべてがコミュニケーション、ね、そっか、喋るばっかりじゃないですよね、コミュニケーションって、ね、触れ合ったりアイコンタクトって大事ですもんね、うん、直接の、そうですよね、はい、うん、そうなんです。そっか、やっぱり相対してのコミュニケーションならではのことですね、はい、直接その方と対面して触れ合って、そうですよね、皆さんブラストですよ、ブラストギュッブラストです。ハッピータイム。丸山くん第8話、あー、もうすっかり春の光だな。あちこち梅もほころび、早咲きの桜も可愛らしい。生き物ってのは本能的に春を求めるものなのかもしれないな。ハッピー丸山です。お電話ありがとうございます。初めてお電話いたします。富田と申しますが、友人が丸山さんのキーエネルギーの施術を受けたことがあって、コミュニケーションについても分かりやすく整理してくださると聞いて、ちょっとご相談してみようかと電話しました。そうでしたか。よくお電話くださいました。どんなことでしょうか。最近管理職になりまして、同僚とのコミュニケーションがなんか変わったと言いますか、ギクシャクしてる気がして。なるほど、では詳しくお話を伺いましょう。ああ、富田さんどうぞ。状況としては昇進してから周りとの関係が変化したということなんですかね。はい、そうなんです。今まで同僚とはフレンドリーに仕事をしていました。それが私が管理職になったあたりから、どうも同僚の私を見る目が違ってきてる気がして、私嫌われてるのかなって。彼女は自分を卑下するように笑った。今の状況は挨拶をすればみんな返してはくれるものの、以前のようにその後に続く何気ない会話がなくなり、同僚との距離を感じていた。富田さんが昇進して職場の状況や環境が変わった頃からそのように感じるということなんですね。はい、
私も普通に仕事の段取りでここをどうしようってことなども話したいんですけど、最近はなんかそういう雰囲気でもなくて。今までいい感じでつながって仕事ができていたのに戸惑いますよね。そうなんです。彼女はまだ30歳、同僚と一緒にワイワイ笑ったりする機会が明らかに減ってきていることを感じていた。ところで富田さんは今のお仕事で将来はどうなりたいと思っていますか？彼女はふっと笑みを漏らした。そしてはっきりと答えた。はい、将来は独立するつもりです。おお、それは素晴らしい。何年後ぐらいですか？3年後ぐらいにはと考えています。3年後、独立ですね。そうしたら2年後にはどうなっていたいですか？そうですね、仕事の実績で社内トップになっていたいです。部下の能力も引き出せてチームを機能できるようになっていたいです。このように未来にどうなっていたいか、その状態を現在に戻りながら辿っていくことで、彼女は今の時点でやるべきことがどんどん明確になっていったのでした。さらに部下の立場や管理職の立場、トップの立場の視点からも見れるようになっていきました。富田さん、そうなってくると3年後に独立した状態のことを考えたとき、今の同僚の方に嫌われている感じというのはどういう関係がありますか？ああ、確かにそうですね。私、小さな視点でしか物事を見ていませんでした。今は管理職の視点で職場を見て、どうしたら売り上げを伸ばせるか、どうしたらチームとしての力が発揮できるかに焦点を当てるべきでした。彼女は身を乗り出してはっきりとした口調でそう言いました。そして今やるべきこと、大切なことを次々と挙げていったのです。その表情はここへ来た時とは全く違っていて輝いていました。ハッピー丸山くんからの今回のメッセージ。将来の願望を明らかにし、その時点から逆算して現在までの過程を見ると、今の問題だけにとらわれることがなく、今何にフォーカスをすべきかが見えてきますよ。ハッピー丸山です。お電話ありがとうございます。先日相談に伺いました富田です。ああ、富田さん、その後いかがですか？はい、小さいことでビビらなくなりました。今は総合的にしっかりと職場の状況を見ることに集中しています。そうですか、その調子ですよ。富田さんの3年後の夢実現に向けてやばいほど動いてくださいね。はい、やばいほどパワフルな富田になります。同僚や部下からも信頼されての実績トップになりたいので。そうですね、実行あるのみです。富田さん、やばいほど輝く上司になりますね。はい、やばいほど頑張ってみます。ありがとうございました。ああ、自然は誰にでも平等に春を与える。光り輝き花開く時だ。誰もがさーって、僕も花開くかな。春が来た、春が来た、どこに来たと。今夜は単語でも聞きながら春の宵酒と行くか。やばいほどハッピー。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。声が可愛らしい。可愛いね。可愛い。
可愛い管理職本当に可愛い管理職さんでした、はい、ありがとうございます。今日松永さんが、ね、いらっしゃってるから、うん、音楽を全部あの単語にねチョイスしたんですよね、はい、ありがとうございます。なかなか、ねうん、読んでるだけでねワクワクしましたね、ワクワクしますね、びっくりしました。あ、そうですか、ね、はい、はい、素敵になりました。ありがとうございます。ありがとうございました。ところで、この月ですね、はい、ご紹介いただくゲスト、はい、ご出演は5月になりますね。そうですね、はい、5月ですけど、はい、日本市営協会の代表の前山美幸さんという方を、はいはい、はい、そうですか、はい、キャビアテンダント。わーお、すっげえ丸山さんまた目が細くなっちゃったりなんかしても、これ見えなくなっちゃう、見えなくなっちゃうね、本当にね、見えなくなっちゃう ね、 ね、春ですからね、ね、本当に春が来ちゃったいや素敵なまたゲストさんご紹介いただいてありがとうございました。楽しみですね、はい、ますますね、うん、単語セラピー業界がね、はい、発展して、そうですね、その単語セラピーになりたいっていう人は、はい、全然多分これこう活動に興味はあるけど全然できないわっていう人でも大丈夫なんですか？大丈夫です。踊れなくても大丈夫です、うん、大丈夫なんですか？わ、はい、気持ちさえあれば、気持ちさえあれば、いやすごい、それは皆さんもう大丈夫です。本当、油そうした油そうしたし、そうそう、歩けますし、なんかこう歩いて音楽が好き で、ね、なんかこの単語にちょっと関心があって、はい、そういう活動に関心がある人だったら、はい、大丈夫ってことですか？ああ、ちゃんとご指導いただけるってこともあるね。わー、ですよ、セラピストに、うん、ね、めちゃくちゃなんかこう踊れなくても大丈夫なんですね。大丈夫なんですね。いや、皆さんぜひ安心してお申し込んでいただきたいと思います ね、はい、松永さんもこう教えていらっしゃる、はい、教えてます。はい、松永さんに会えます、理事長さんが木下さん理事長はカロリーナというカロリーナカロリーナなんですよ。また綺麗なスタイルがこう、わあ素敵、なるほど。次はエンディングです。はい、ハッピータイム。はい、エンディングです、ね、です。松永さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。油っそ、油っそ、油っそ、皆さんぜひ覚えてください。油っそ、神ランド、よかったです、ね、ハグして歩いて、ね、音楽聴いて、ね、で癒されていくわけですね。はい、こう年齢問わずね、みんなそういうことできたらいいですよね。そうですね、ね、はい、ぜひぜひ人手が足りないそうです。足りないんです。みんななってください、インストラクターになってください、はい、それでは日本単語セラピー協会、はいはい、もう日本単語セラピー協会で検索していただければすぐに出てきますので、で理事長がカロリーナ、カロリーナ、アルベージシさん、アルゼンチン、はい、アルゼンチン、素敵な方です、はい、素敵な方ですね、はい、アルゼンチンはこの真下だそうです。国が掘っていけば飛んでいけばアルゼンチンの皆さん、はーい、こちらに聞いてますね。いや、単語セラピーの良さって何って、体への効果、脳への効果、心への効果、どなたでも簡単にできるっていうふうに書いてあります、はい、ウェブにもね載ってますので、ね、皆さんぜひぜひチェックしてください、はい、こんな癒しのね、楽しく癒されるっていいですよ ね、 ね、 いいですよね。いつの間にか癒されてるっていうことですよ ね、 ね、はい、楽しいのが一番ですからね。そうですよね、はい、楽しい中でこう癒されて、はい、オキシトシンがバンバンとこう出てくる、はい、で心も体も健康に、はい、ですよね、はい、ぜひ関心のある方、単語セラピストになってみませんか、ね、うん、バッチリ踊れなくても全然大丈夫だそうですので、ご自身も多分活動してたらすごい癒されますよね。そうなんです、そうですよね、はい、素敵な活動盛りだくさんです。高齢者の方だけじゃなくてね、そうですよね、インストラクターの方もね、はい、そうですよね、うん、みんながハッピーになって、ね、いいですね、はい、なんかもうこの後もこれから踊りに行かれるみたいな、もう靴も履いて、素敵な靴を履いてらっしゃる、ピカピカのゴールドの靴を履いてらっしゃるんですよ。単語踊るもうスタイルも素敵だし、これ脱げばもうすぐに踊れる、わーいいですね、本当にもうワクワク楽しそうな ね、 ね、今日も楽しかったですね、ありがとうございます。アブラッソ、はい、アブラッソですよ、ですね、はい、来週、あ、来月はですね、4月5日ですね、はい、4月5日、また素敵なですね、ゲストをね、はい、お呼びしますので、はい、楽しみにしててください、はい、今日は松永さん、本当にありがとうございました、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、プロデューサーは幅さんでした、幅さんでした、ハッピータイム、 Thank you!